こんにちは。 YouTube テレコへようこそ。コバこと小林です。今回のテーマはズバリ幽霊っているの？というテーマについてお話をさせていただきたいと思います。まず結論から申しますと、幽霊いると思えばいるし、いないと言えばいない、これが今回の結論になります。まあ、それを言うとですね、ずるいじゃないか、答えになってないじゃないかと言われそうですけれども、少しお話をさせてください。幽霊というのはですね、目に見えない存在であります。まあ、見える方もいらっしゃいますけれども、普通にこの日常生活で見えるわけではない、目に見えない存在であります。浄土真宗ではですね、10種のご利益があると言われておりまして、その中の一つにですね、妙宗五種の役というものがあります。妙宗の妙というのは、目に見えないという意味、宗というのは方々、つまり妙宗というのは目に見えない方々、ここではいろいろな神様や仏様のことを指します。南無阿弥陀仏とお念仏を申す者は目に見えない方々が常に守ってくださいますよ、これが妙宗五士という言葉であります。親鸞聖人のですね、浄土和讃の中にこのようなご和讃があります。南無阿弥陀仏を唱うれば煩悩退釈帰郷す、諸天善人ことごとく夜昼常に守るなり。南無阿弥陀仏とお念仏を申す者はですね、煩悩退釈、つまり仏教以外の神様仏様、目に見えない方々もすべて夜も昼も問わず守ってくださいますよ、そういう意味で和賀さんであります。つまり南無阿弥陀仏一つでですね、どんな神様も仏様も夜昼24時間365日問わず守ってくださいますよというありがたい和賀さんなんですね。この幽霊がいるのかいないのかということに関しましては、夢に例えると分かりやすいかもしれません。夢というのは見た人にとっては確かに見たわけであります。ですから恐ろしい夢、気持ち悪い夢を見た時には確かに恐ろしいもの、気持ち悪いものをその人は見ているわけであります。しかし他の人にとってはその恐ろしいもの、気持ち悪いものは見えないんですね。ですから夢を見た人にとっては確実にあったわけですけれども、夢を見ていない人にとってはその夢はわからないんです。どれだけ恐ろしい夢を見て、どれだけ気持ち悪い夢を見ても、我々は起きた時にそれは夢となって現実のものではありません。ボルテールというフランスの哲学者の方がおられます。この方がこんなことを言っております。私はあなたの意見には反対だ、だがあなたがそれを主張する権利は命を懸けて守る。幽霊がいるとかいないとか、こういったお話をするとですね、ともするといやいや、あのまま迷信だよ、ね、仏教ではそんなこと言いません、ね、浄土真宗では南無阿弥陀仏一つでいいんだから、あんなもんに惑わされてはいけません、こういうふうに言われることもあります。確かに浄土真宗では南無阿弥陀仏一つで何も迷うこともないし、不安になることもないし、それどころか南無阿弥陀仏一つでどんな神様も仏様も守ってくださる、夜も昼も関係なく守ってくださるわけですから、不安になる必要はないんです。しかし見た人にとっては確実に見たわけであります。ですからそれを否定する権利はないわけでありますね。ですから大事なことはいるのかいないのかということよりも、まず間違いなく私が生きている、そして私が病気をする、私が年を取る、私が死ぬというこの現実の方が最も大事になってくるわけでありますね。ですから霊がいるのかいないのかと問われた時に、私はこのように申しております。否定せず、とらわれず、浄土真宗では南無阿弥陀仏一つで全ての存在が守ってくださいますよ、でもあなたがそれを見たということであればそれは確かに恐ろしいですね、そのように申す、これ以上もこれ以下もないんですね。今回のテーマは幽霊っているの？ということでありました。このチャンネルでは仏教の話、浄土真宗の話、お寺のこと、あるいは関係のないことまで様々動画を作ってまいりますので、お気に召した方だけチャンネル登録、温かい評価をいただければ幸いです。今回もご視聴いただきありがとうございました。